七北田川は、宮城県仙台市と多賀城市を流れる川である。二級水系七北田川水系の本流をなす二級河川で、延長は4 0 9トル、流域面積2 2 9 1トル、源流は泉が岳であり、膝川と呼ばれている。九州に冠川、上港川、根の白石川、岩切川、今市川があり、この内館川は今も用いられる。 江戸時代には流れる村の名に従って、七北、田川、岩切川、今市川と名前が変わった。根の白石川の根白石も上流の村の名である。関川は地名由来ではなく、今でも周辺の仙台市立南高大中学校、七北田小学校や岩切小学校の校歌ではこの名で歌われる。地名の由来については、芝彦の神が降りてきたため、 神港川と呼んだのが、カムリになったのだとしたり、その神が川を渡る時に乗っていた白馬がつまずき、神がカムリを落としてしまったからだという伝説がある。あるいは、川が運ぶ大量の土砂により、しばしば河口が塞がれ、その形状がカムリを被っているように見られたことに、由来するという説もある。宮城県仙台市泉区北西部の青曝との境界に位置する。 黒花山の南西に伸びる尾根に源を発し東に流れる。黒花山の北には泉が竹があり、その北側から派生倉川が南東に流れ、西側からは膝川が南に向かう。いずれも七北田川の支流であるが、本流の上流部よりも流路は長い。膝川と白木川を合わせた本流は七北田ダムに流れ込み、その下流では屏部だけを前にして、 向きを南東に展示、清川と合流した長谷倉川を合わせる。中流域では、解析により、北側の富谷丘陵と南側の七北田丘陵とに、分ける。両岸は、貸し段丘となっており、主に水田として利用されている。仙台七下鉄南北線、八乙女駅付近では、水の森公園や丸田沢を水源とする高柳川、梅田川とのバイパス流路である仙台川、 泉が丘を水源とする、溶岩川などいくつかの川を合わせる。下流域にあたる宮城野区の東日本旅客鉄道、岩切駅付近からは、中石平野である仙台平野に入り、向きを南東に変える。この辺りで、多賀城市との境界を走り、途中梅田川を合わせて仙台湾に注ぐ。河口には、渡り鳥が多数飛来する加納干潟があり、その付近で、 低山運河が接続する。低山運河は仙台港の建設等に伴い、加茂地区を流れていた部分は埋め立てられている。上流部は山林である。中流域は仙台市の郊外にあたり、主に丘陵地に住宅地が広がり、貸し段丘となっている低地に水田は広がるが、泉中央副都心周辺は貸し段丘へが市街各域に指定されており、用途地域の指定が、 他の中流域定地と異なる。下流域では、両岸の自然堤防上や幹線道路沿いが市街化、区域指定となっているが、その他は市街化調整区域に指定され、農地転用できないようになっている。古代、中世には岩切りを過ぎたあたりで東に折れ、現在の砂押し川を合わせて、現在より約4キロメートル北の七ヶ浜町、港浜付近で海に注いでいた。江戸時代初期に、 流路変更が行われ、ほぼ現在の位置に河口が移った。大量の流砂により川口の位置は不安定で、昭和初期には海に出る直前で左に直角的に曲がり、現在より約1キロメートル北で海に注いだ。鴨納干潟は、その当時の稼働の名残である。その後仙台港の建設に伴い、現在の直線的な稼働に変更された。江戸時代には、 酒が漁業上重要で、七北田川では、官営13年に、下流の田子村と対岸の福室村で酒止めをめぐる、紛争が起きた。藩の司書によれば、この年より14年前から、田子村が酒止めを認められていたところ、藩理の岩崎三十郎が福室村に酒止めを、認めた。ここから、両村の奮議が起き、岩崎は、 仕方よろしからずという理由で11月2日に追放され、福室村の酒止めは否定された。酒止めは、酒の底を妨げて取る仕掛けで、他の場所での漁獲量に影響するため、争いが生じたのである。主な河川災害としては、1976年の大雨による洪水、1986年の台風による洪水、2011年の津波が、 河川遡上した際の津波による洪水などがある。2018年度調査での生物科学的酸素パーセ75%値は上流の原山橋で0 5ラム、l 以下、最下流の高砂橋で1 8ラム、l であった。最も水質が悪いのは今市橋の2 5ラム、l であった。それでも設定された環境基準類計 B を満たしてはいる。 上流の七北田ダムは仙台市と塩釜市の浄水道に水を供給している。ありがとうございます。